いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。今から、住宅用火災警報器、煙式のですね、各種試験を行っていきます。まずは作動試験から。作動試験はですね、2通りあって、こちらを押すかですね、こちらを引っ張るかで試験ができます。はい、正常。こちらの住宅用火災警報器は、音とですね、光で、火災を知らせるものです。そしたら、今度は火炎試験器で炙って、作動させていきましょう。なお、住宅用火災警報器は、煙の影響がなくなれば、自然にですね、自己復旧がかかります。発砲。はい、復旧。住宅用火災警報器の音響が鳴動したら、大切な命を守るための行動をとってください。